これサイドテーブルになるね。ねえ。サイドテーブルになる。焼いてみたい。刺して焼いてみたい。刺せるかな。なんか目にくるのか。こっち側に座るの？これを取りやすい。蚊に刺されない。それはあるかも。シャワーは24時間なんだよ。